これのクーラーのすごいいいところってここにあると思ってるんですね。持ち手はこれ刀みたいに巻いてます。新しくね改良された点がここの、大きな氷もね難なく入るんですよ。このようにスタッキングしてあげる。とにかくね僕はサンデーが好きです。はい、皆さんこんにちは。ひだっちアウトドアのお時間でございます。今回の動画なんですけれども、こちらのですね僕が使っているスタンレーの製品を改めてこういうとこいいよね、こういうとこ素晴らしいよね、こういうとこ好きだわみたいなところをちょっとぜひレビューさせていただければと思っております。スタンレーからも、いろいろ新しい新製品が出てたりとか新色が出てたりとかしますんで、ちょっと手元にあるのがこれだけしかないんですけど、ちょっと新しいこういったね新色の製品もありますので、こういったところ改めてスタンレーの魅力に触れていきたいなと思っております。で、私自身は本当にスタンレーがすごく大好きで昔から愛用しているので、ぜひ最後までご覧いただけると幸いです。はい、まずご紹介したいのがこれがねメインと言っても過言ではないんですけど、こちらのクーラーボックスですね。これもともとスタンレーのクーラーボックスっていう緑で上がグレーのカラーリングが非常に定番だったんですけど、ヒロシさんがソロキャンプで使い始めてバズったというふうに言われております。で、私も真似して実は緑色のやつを持ってました。で、緑色のやつを持っていてずっと愛用してたんですけど、ちょっとこの後ろに車見えると思うんですけど、車中泊旅で全国を回ることになって家を捨てたタイミングがあったんですけど、その時にキャンプギアを全て売ってしまったので、当時持ってたクーラーボックスがこちらのこのスタンレーの緑色のやつが一つと、あとアイスランドクーラーっていうやつ、あとは AO クーラー、ソフトクーラーですね。で、あとはコールマンのクーラー、スチールベルトクーラーとか、コールマンのエクストリームクーラーとか、クーラーに関しては僕かれこれ5、6個使ってたことがあるんですけど、一番保冷力が良かったのは僕の中ではアイスランドクーラーでした。よく有名なイエティですとか、すごい高級なクーラーボックスってあると思うんですけど、アイスランドクーラーって確かにものすごい保冷力があって、イエティに並ぶ性能があるんですけど、やっぱり5日間ぐらい氷なくならないですし、本当に気温によりますけれども、本当に使い勝手のいいクーラーでした。ただ持っていたスタンレーの緑色のクーラーボックスを使うことの方が多かったです。その理由はまずそこまで保冷力いらないよねっていう風に僕は個人的に思ってました。4、5泊するキャンプってなかなかないと思うんですけど、例えば4、5泊する時も多分買い出し行かないと食材なくなっちゃうと思うんですね。だから基本的に1泊2日ないしは2泊3日のキャンプスタイルで氷が保てる性能があれば僕は十分だなって個人的に思ってたので、このスタンレーのクーラーボックスを使ってました。なぜならこの大きさで、これ何リッターだったかな、15リッターだと思うんですけど、この大きさで必要十分な容量が入ります。はい、本当にここもそこまで分厚くないですし、中もね非常に広いんですよ。で、これ、2リッターのペットボトルが横向きに入れられます。ストーンとね。はい。で、密閉力も結構あって、内側にこんなスタンレーって書いてたりとかして、ちょっとかっこいいですよねって話なんですけど、2リッターのペットボトル横向きに入れられます。で、氷も別に2泊ぐらい持ちます。結構小さい割に入るよねっていうので、やっぱりすごい重宝してました、このクーラーは。はい。で、あとはですね、僕これのクーラーのすごいいいところってここにあると思ってるんですね。ここ上部がこういう風なちょっとへこみがあって、2センチぐらいですかね、くぼみがあって、ここにこういったゴム製のやつがついてるんですね。これこういう風な形で切って引っ掛けて、大きいもの、小さいものだったらここにピッと入れられますし、大きいものだとこういう風に1個外してですね、大きいものも入れられるというような使い勝手のいいこの上部の部分で、大体のクーラーボックスってこの上のくぼみってあんまり僕見たことないなと思ってて、ここに収納ができるっていうのは非常に素晴らしいなと思って使ってました。で、あとはこういった例えば椅子とクーラーボックスだけを持って、例えば仲間内の、じゃあ僕がここでキャンプしてます、そっちでもキャンプしてます、あっちでもキャンプしてます、みんなで集まろうぜってなった時にクーラーボックスと椅子を持っていくんですね、僕で。焚き火を囲んでみんなとお酒飲んで語り合ったりとかすることが多いんですけど、その時にこれを持っていくと、これがテーブルになるんですよね。
ここが平らだと物が滑っちゃったりとかするんですけど、ここにあることによって、例えばここにカトラリーですとかナイフ、フォーク、スプーンとかやかんですとか食器とかシェラカップとかね、そういったものをこういったところに収納をすることができます。でなおかつこれね、ここに置かなかった場合、最悪椅子持っていかなくてもこういう風にね座れちゃうというね。でしかもね、ここのくぼみがですね絶妙にあることによってお尻がキュッとはまるんですね。これはね非常に素晴らしい。別にこのクーラーボックスはそういう使い方推奨されてないと思いますけど、全然十分座れる強度があるので、こういった使い方もすごい使いやすいなと思って、僕はこのクーラーボックスをだいぶ愛用してました。はい。でそんなこともありで、僕クーラーボックス先ほどいくつも持ってたって言ってたんですけど、全部売っちゃって、でなぜなら車で車載冷蔵庫があるんで、クーラーボックスを持つ必要がないんですね。車中泊ですし、旅の途中はですね。だからクーラーボックスで必要ないよねって全部売っちゃったんですけど、唯一持ってたクーラーボックスの中で一番売って後悔したのがこのスタンレーのクーラーボックスだったんですね。やっぱりどうしても欲しいって思っちゃって、たまたまちょっとセール30% オフだったかな、セールをやってたので購入しました。でしかもこのミッドナイトブラックって言って、ブラックカラーのやつが新しく出たんですね。いかがですか？緑のねやつもかっこいいんですけど、ブラックスタイルのキャンプとか、僕最近黒が好きでよくギアは黒で揃えてたりするんですけど、すごくかっこいいなって個人的には思ってます。はい。であとは僕これはいつもあるあるなんですけど、持ち手はこれ、麻紐で、刀みたいに巻いてますこれは完全なる僕の個人的な趣味なんで、カラーコードいろんなお好きな色に巻いても面白いですし、おしゃれになるかなと思います。なのでこの辺はいろいろアレンジして使ってみると、楽しいかなと思います。であとはね、これ新しくこのブラックに限らず緑とかもそうらしいんですけど、新しくね改良された点が、ここの開け閉めの部分のここの硬さ、ここの硬さが前作というか旧作っていうか、もともとある僕も使っていたその緑のやつもそうなんですけど、ものすごく硬いんですねこの開け閉めが。だから、僕とかだったら全然いいんですけど、例えば女性の方とかお子さんの方とかだと多分開けられないぐらい硬いんですよ。それがなんか開けづらい仕組みを改良したという風に聞いてます。確かにね、めちゃくちゃ柔らかくなりました。ただ僕個人的には硬い方が好きかなって思ったりもしてます。僕はなんかギュッとしたいんで、ただすごいこのパチってやんなくても、蓋を閉めただけでもキューッと空気が抜けるような気密性がすごく高いので、別にここを閉めなくても特に、空気が漏れるようなことも心配もないですし、ここは別に柔らかくても、機能的には問題ないという判断でスタンレーさんもしていると思います。はい。結論、僕が一番好きなクーラーボックスはスタンレーだったっていう話ですね。この大きさもそうですし、この持ち手も使いやすいですし、上も座れますし、物も挟めますしっていうので、すごくやっぱり結果一番好きだったクーラーボックスだったんで、改めてこのスタンレーの魅力をね、今更かよと思われるかもしれないですけど、本当に好きなんでちょっと紹介させてください。はい。続いてはですね、こちらのグローラー、こちらも新しく入手いたしました。はい。でこれは新作のカラーで、いろんな色が出てます。ブラックとかもあるし、なんかねオールドスタイルっぽいちょっとヴィンテージ感のあるような色味もありますし、でこういうブロンズ系のね色味のやつもあります。僕はちょっとこういうブロンズ系の色が好きなの、ブロンズっていうんですか、銅みたいな色が好きなので、僕はこれにしてみました。で、とっても同じく侍巻きにしてます。でこれでちょっとね、クーラーボックスとも相性がいいかなと思って、使ってます。はい。これはどういう使い方をしているかっていうと、これもともとはビールの量り売りをしているところ、日本ではあんま馴染みないと思うんですけど、クラフトビールとかね、例えばドイツとか、そういう外国とかはビールを量り売りしてるらしいんですけど、炭酸でも密閉度が高く保存ができる容器というところで開発された商品らしいです。グローラーってやつですね。で僕は別にビールを量り売りで買うことはないので、これ何に使ってるかというと、氷を入れるんですね。でこういうような大口径の入り口があるので、
大きな氷もね難なく入るんですよ。でこれ大きさも結構なでかさがあるので、だいたい1キロの氷がちょうど入るかなっていうぐらいの大きさになってます。なのでこれに氷を入れることによって、例えばこうやって、これものすごい保冷力あるんで、マジでこれはスタンレーってクーラーボックスって保冷力大したことないのに、こういう製品ってめちゃくちゃ保冷力あるんですよだから謎なんですよね、そこが。そこも可愛らしいブランドなんですけど、これめちゃくちゃ保冷力あるんで、氷まず溶けないっていうとちょっと語弊があるけど、本当に溶けないです、これに氷を入れとくと。なのですごい持ちます。だからこれに氷を入れてお酒飲むときはこうやってカラカラカラっと出してハイボール作ったりとか。なのでこういうトングがいらないので、そのままこうやって使えるんですね。カラカラカラって出して使えるっていうのですごい衛生的ですし、1キロの氷が入るので僕は必要十分かなと思ってこれを使ってます。はい、でこれがですね、これ先ほどクーラーボックスでご紹介したここの上に、普通の状態だとこれぐらいしか猶予がないんで、ちょっとこのサイズを入れるの難しいんですけど、これを1個外してあげます。1個外してあげる、1つだけずらしてあげる。ここを通してたんですけど、1個外してあげてこっちにつけてあげると大きなサイズでもいけるので、例えば持ち運びしたいときはこの大きさに合わせてこのようにスタッキングしてあげる。上から見るとこんな感じで、1個通してないですよね。1個通してないですよね。こっちも1個通してない。こうすることでこれぐらいの大口径のものでも持ち運びができます。だから、このグローラーとこのクーラーボックスを持っていきたいときはこのような形でパッキングして持っていくことができます。でこれ隙間もあるので、別にまだ小物であればスタッキングできるかなというふうに思います。はい、あとはこれもともと先ほど言いましたけど持ってるやつで、これは正直すごい小さいんですよ手で持った感じ分かりますかね。すごく小さくはないけど、これ1リッターなんで、これは何してたかっていうと、シンプルに、これなんか持ってかれちゃってる、ちょっとパッキン外れちゃいましたけど、これ何に使ってたかって、シンプルに夏場のキャンプとかにギンギンの氷入れてお茶入れたりとかして、マジで水筒として使ってました。で先ほども言ったように、このグローラー、スタンレーのグローラーって保冷力が尋常じゃないんで、いっつもギンギンに飲めるっていうので、水筒としてね。でしかもこうやって持てるんで、ジョッキみたいにこのままゴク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 って、飲んだりすることもできるんで、これもね本当に僕大好きで使ってましたね。であとはね、これねマスターシリーズだったかな、ちょっとねマットな、これもね、僕昔から持ってるやつなんですけど、マットな感じでね、なんかシックな感じですよね。これも水筒ですね。これもこういうような感じで開けて、これも大口径なんで、はい、これもだから水筒として使ってます。こういうのもね、こういったところにスポットスタッキングできるのもいいですよね。であとこの黒がまたかっこいいっていうね。はい、あとはこれお酒入れるやつ。これはねこういうものに保冷力を求めなくてもいいし、保冷があるのかもちょっとよくわかんないんですけど、これはシンプルにかっこいいから買いました。はい、これにお酒を持って入れていくんですけど、言うてねこのフラスコはね重いんで、軽量キャンパーにはあれかもしれないですね。結構なずっしりとした、本当にかっこよくお酒を飲みたいみたいな時に重宝できるんではないでしょうかって感じですね。はい。はい、ということでいかがでしたでしょうか。もう完全に僕のスタンレー愛の動画なんでちょっと微妙かもしれないんですけど、とにかくね僕はスタンレーが好きです。はい、本当にかっこいいし、性能もいいですし、使い勝手もいいし、本当に大好きだなって改めて思ったので、ちょっと動画にしてみました。はい、で本当にねこのグローラーに氷を入れるシステムですとか、本当に水筒で使ったりね、こういう風に使ったりとかもすごく、この2つはものすごいやっぱ性能がいいですね。でこれもやっぱり水筒の精度はすごいピカイチですし、これもシンプルにかっこいいですし、なんで当然ねこっちに氷を入れるとクーラーボックスの保冷剤どうすんのという問題が出てくるんで、クーラーボックスに保冷剤を入れなきゃいけないんですけど、こっちにも氷入れてクーラーボックスにも氷入れれば2キロ入るんで、そういう使い方もできますしね。そこは考え方次第で、うまくやってみてはいかがでしょうか。
ということでね、今回の動画はスタンレー大好きですっていう動画なんですけど、改めてね、もう本当に一番本当に褒めたたえたいのは、僕は実は本当にこのクーラーボックスで本当に一緒に寝たいぐらい好きなんで、皆さんもキャンプギアとか好きすぎて一緒に寝たい時とかあると思うんですけど、本当に僕はこのクーラーボックスが形も可愛いし、かっこいいし、サイズもいいし、機能性も抜群だし、保冷力は微妙だけどみたいな、その一番重要なところどうなってんねんっていうのもちょっと可愛いですし、だけど必要十分な保冷力、本当に1泊2日ないしは2泊3日のキャンプでは必要十分で使えるクーラーボックスなんで、本当にね、例えば野営しに行く時にこのクーラーボックス持っていくかって言ってちょっと微妙かと思うんですけど、ただまあそこまで重くはないんで、しかもとってもね、すごい持ちやすいですし、ザックと一緒にこれ持ってもね、すごいいいんじゃないかなと思いますし、使い勝手めちゃくちゃいいんで、改めてスタンレーっていいよねっていう動画でございました。はい。すいません、話が長くなりましたけれども、今回の動画以上でございますので、よかったら、チャンネル登録とか高評価とかしていただけると幸いです。またなんか概要欄にもいろいろリンクとか載っけておきますので、よかったらスタンレーの魅力まだ知らない方はぜひ触れてみてください。はい。ということで、ご視聴ありがとうございました。バイバイ。